俺は人の言葉では歌わない。人の言葉に俺の気持ちを託せない。都会の片隅でどんなに惨めな思いをしてきたことだろう。惨めな屈辱を味わったことだろう。どれほど自分の言葉を奪われてきたことか。言葉を奪還し抑圧をはねのけ束縛を解き放つ、そのためだけに俺は歌う。名もない乞食扱いの金融詩人だとしても俺はバウのように誇り高い。神と共に常にあり、その喜びを神に捧げ、ベンガルの大地を這い回る、アウトカーストの乞食の群れ、牛のように放浪し、オリシーのダンサーとしてシバシンと共にナトラジを踊る。哀愁に満ちたしわがれ声、一銭のお恵みもないが、俺の言葉こそが爆死し、こりゃをさまよい、人生にはぐれようとも裸業者のサドゥとなって悠然とハシュシュの水パイプをくねらし、俺は言葉によって神と一体になり、甲骨となる創造主であり荒ぶる神、踊る神であり、シャクティに満ち世にを貫き、頭上からは聖なるガンガを吹き出して、俺は歌う、叫ぶ、吠える。そう、俺は叫び、世界にそそり立つ。リンゴだ。俺は起立する一片の死だ。俺は歌うという死でした。続けてファントムペイン、幻の痛み。
僕は眠りの中でなめくじのように溶けている。ロートを見まがうぬめぬめと光る奇跡を後部に残して体を前進させているらしい。深海にあって夜行中は己の存在を誇示しているみたいに、僕が動いたその足跡はまるで天球に浮かぶ天の川、天体のガンガのような、あの銀河みたいに光っていた。もちろんのたくれ銀河の片隅の岸には朝の沐浴にひしめく人々、その下流すぐに火葬場であるガートがあり、おぼろなほかげに揺らめいて僕の傍らでまた一人泣き殻が弔われる。人が一人死んでいく、星が一つ落ちてゆく、僕が何事もなかったようにぬめりたゆたい誤睡しながら長い時間と同じものになるだろう。神々のもとで宇宙の中心に立っているという宇宙樹の根元から流れいでたる空のガンジス、その父のように白く濁った流れの底で一つの砂子になればいい。輝く砂子、スパンコールをまぶした衣装、娼婦のように身にまとって醜く弛緩した老いた肉体、やり手ババアのエーサのように若い娘に嫉妬して手ごめの手伝いる三鬼なん、ルザンもセンチ一センチなんて薄汚いおちんこだ。男でも女でもない
セックスを曖昧模糊とした。両性具有の両性動物、体中がナマコのように、あるいは男の陰茎のように、海綿体でできている。だから自由に体を膨らませ、巨大な歌マロにもなれるんだ。まるで冷たい体なのに生臭い匂いを出し、気候まみれの童貞のペニス、どうやら全身皮膚呼吸をしているようだ。バセドウ氏病みたいに両の目玉を取り出させて、ぬめりながら敬礼している。僕は体中に痛みを感じ続けて、その深い痛みを訴えたくて、口をパクパクさせてるばかり。他人の前をしかめるばかり。そんな生臭いのか、そんなに汚い見かけなのか。ハンカチを出して鼻を押さえる女も現れる始末。隣の親父はゲルを吐いて、ジャンポール・サルトルの世代だろうか。おっとおっと、僕の実存なんてこの痛みに比べてみれば、痛い痛い、何なんだ。痛みがあるから僕がいるとも、そんな気さえしてくるのだ。痛覚はまるで体の中心から訴えている。痛みの他にはうつろな体だから、体だ、体、体。痛みだけが、痛覚だけが僕の体のセンターにある。ああ、なんというワールドワイドな痛みなんだ。インターネットの網の目のように、僕の神経細胞をくまなく駆け巡る。僕はノロノロと一向に進まない重い体に並行し、自分にはない中心の心がなくて仕方がない。僕は重心移動をするかのように、自分の内容物を先に出して進行する。体は一面銀色で、さもいやらしい色合いだ。鱗のない水生動物で、いつも水に濡れてるようで、テラテラしながらぬめりを歩く。痛い痛い、からの体、
うつろな体が痛いんだ。体を抜いて痛みが残る。幻の痛みのそこに存在している。ファントム、ファントム、ファントムペイン。1967年の新宿から来ました。新宿風月堂に毎日のように入り浸ってついた名前が風月の銃。もう一遍読まさせていただきます。でも今日はぶとまって、まるで本当60年終わりから70年最初の頃のあの頃の新宿のようでありませんか。俺も土方辰巳の舞踏を見、今暗黒がなくなったんですか、舞踏から俺の頃は暗黒舞踏と言っていた。とてもダークなダンスだった。今や世界的な舞踏となりヨーロッパで受けている。アンモナイトのささやき。1億5000万年ほど同じ星を共にし共有して存在した。この星を共にしたことの縁にしよう、感謝しよう。君たちと俺たちは同じ材料でできている。化石となって自分の生きた証を残したら、君たちは一体何を残すのか。この惑星を破壊し食い潰すだけで、ジュラ紀は優雅な世界だったらしい。すべてのものが巨大化し、多様な生物が生まれたらしい。アンモナイトは自慢の類はしなかった。ひそやかに、ひそやかに、静かにささやいた。俺が生きたあの世界は、シュダと樹木と火山の世界だった。野生が当たり前に存在し、天空は火に包まれることもあれば、やむことのない豪雨にさらされることもあった。海もまだ若かった。わだつみは北条の海だった。命が混沌として湧き上がり、泡からアフロディティが生まれたように、
次々と新しい種が誕生した。銀河という海流から星が現れて生まれたように、豊かな輪夏には神々の世界だった。わかるまい、神話が現実だった頃の話だ。巨大生物が海も地上も支配した。あの乱世の冷血動物、原生林に弱肉肉食の掟が支配した。緑豊かな原始の森と豊穣の生き物たちは死んで地下に生まれ変わったもの、お前たちはどうやらそれを資源として使っているらしい。時には争奪戦などをしながらな、この星が豊かに生き物を育んだからこそ生み出したもの、お前たちだけで独り占め、果ては熱の星にして氷河まで溶かし尽くそうというのか。深い深い太古の生臭い息をため息とともに吐き出して、アンモナイトは身を震わせ息あふれる警告の言葉を僕の耳にささやいた。聞け、聞く耳を持つ者よ、星は銀河のかけらとして生まれ、長い長い時を経て星もまた銀河へ帰る。その束の間のプロセスのほんの一瞬だ。何をそんなに貪欲にガツガツとするのか。まるであの滅びた巨大爬虫類よりもどうもで植えた猛獣のようだ。お前たちは一体どんな生き物なのか。やめた。あ、もう
もないとは名残をとどめた。その姿で何かを教えてくれているようだった。僕はその英知と教えを少しばかり理解した。まか不思議の果てない時空を、それはゆっくり回転した回転した。何もないとは回転した回転した回転した次、コレスポンダンス、宇宙のコレスポンダンス。南沢康弘さん、チタ。そしてポエトリーリーディング風月の順でした。ありがとうございました。